始めます。今回は前回と同じぐらいの長さです。きちんとやっていきたいと思います。そうだな、プレイも丁寧に頑張ります。ここはヘルカイナ、キューリーといった敵が出てきますが無視していきます。時間短縮を狙えます。無駄に戦うとスコアが下がるからな。ウサキヤが登場しました。さっさと倒していきます。ダンテなら余裕がありそうだ。バルログで押していきます。今のタップは危なかった。ヘルアンテナに囲まれている。スタイリッシュポイントはいまいちだ。ダメージを食らわない方が重要だと思います。逃げられてしまいました。真下に敵が溜まってます。急降下アタックでもダメージを上げる。あとはヘルアンテナアノビなので一気に倒します。スタイリッシュポイントもいい感じで上がっているな。それでもスコアが伸びないんですよね。うまい人の動画で勉強だな。ここから地下へ向かうためには4つの血の池を満たさないといけないです。1つはすでに満たされているのであと3つですね。さて敵が出てきました。面倒な敵ですと思います。これまでの動画で対処方法を見てきたところ実践できそうか。実は先に取っているのでそうならないんですよね。やり直しに期待しよう。あまり期待しないでください。リアルインパクト中に攻撃を食らってしまった。周りを見て欲張らないようにしないと。中でブリをしてます。画面外からの攻撃じゃないの今の。ヘルアンテからの対処にブリをしています。プレイが普通になってきました。フィンガーブリを決まってますね。フリックスターとフォードマスターの戦いで戦っていますと参っている。通常の鎌攻撃も食らってしまってる。さっさとヘルジュレスを倒したい。ヘルアンテナは無駄だな。マクマトを絞っていった方がいいな。この辺りはプレイスキルの問題ですね。ここまで来れば時間の問題です。腕を上げているので弾が伸びてきます。単体だといくらでも投げれるのですが、トリックスターで近づいて助けに入ります。ようやくです。やはり時間がかかったな。そうですね。このミッション戦闘をカットできる場所多いんですけど、プレイスキルの問題と取り直しが嫌なのでそのまま続けています。今は余計なオーブなどを取らず進めていきます。解説動画や見せ動画を作るときにはちゃんとしないと。はい、解説やりたいときはもっと丁寧にプレイしたいです。視聴者が期待するであろうことに応えていかないとな。すでに戦闘が始まっていますが、ここでは面倒なときキューリーが2体も出てきます。始まったばかりでは1体しかいないので、時間が経つともう1体出てくるな。ここではベルベロス中心に戦っていきます。相変わらずやりにくいです。アイスエイジでバリーを取ってます。相変わらずこの後がいまいちです。攻撃も食らってます。もう1体も出てきてしまっている。とりあえず距離を取ります。逃げ回っている間に被弾。こうなってくると対処がわからないんですよね。さっさと一体を片付けるようにしないといけない。今新魔人化を狙っています。まだゲージが溜まっていないので発動できませんが、うまく攻撃ができないのでこんな戦法ばかりです。ようやく発動です。一気に倒します。被弾を避けるためにまずはチャンス。遠距
敵が少ないのでポイントが上がっていかないな。どうやら倒したようです。よかった。さて続けていきます。ここの移動は短いのでそのままです。分かれ道ね。どちらにしようかなっと。ここには巣がありますので、こいつを早めに倒します。放置すると敵が湧いてきてしまいますので。それを防がないと。クロバットを一体片付けました。まだクロバットは残っています。ようやく次ターゲットを当てることができました。再びターゲットがクロバットになってしまいました。ロックオンボタンをついつい離してしまってるんですね。あ、捕まってしまった。体力が削られていく。こういったプレイは避けたいものです。フィンガーに逃げようとしています。ここは成長が見られないな。巣からクロバットが出てきてしまいました。こういうのを避けないといけないですよね。クロバットの救いは倒した時にリングオーブを出してくれることですかね。ロバットを処理しました。こういった時にトリックスターで逃げないとね。エンプン作員だけになりましたので、バルログで処理していきます。リアルインパクトが決まりました。まだ終わっていません。魔人化で一気に倒したいです。ここはうまくいきました。戦いも終盤です。跡地の塊を一つ壊せば血の池が全て満たされるはず。大変だったな。はい、セリフ入れが。ノーバディ、バフォメット戦です。ここは敵の数が少ないので得意です。ですが、たまに降りて押し込められてしまうので、時間を取ってしまうこともあります。ここまではうまく対処できています。このまま行きたいところです。リアルインパクトをうまく入れることができました。あとはバフォメットだけです。ミサイトの画面に入り込んでいるのが厄介です。途中シークレットミッションなんかもあるがな。そうですが、シークレットミッションをやると動画が長くなりがちなので割愛です。そうか。実際に新作とか出たらやっていくとは思いますが、そういえばビヨネッタ3とかシークレットでてくれたらやってみたいです。難しいだろうな。そうですね。この戦闘は新魔人化状態からスタートしています。そのため気象を一気に削り、ジャッジメントでダメージを取っていきます。サマーズサイド削っていきます。トリックスターで入れて攻撃しているとうまく避けながら戦うことが可能になります。差をついたのでここでリアルインパクトを使いたいです。うまく入りました。ここはうまくいった。ところでは主張が復活しそうなので、新魔人化の準備をします。
動を。地上まで到達してしまった。吹き飛ばされて距離を空けられてしまった。攻めていたので今初めてドローン攻撃を受けてます。火炎玉の攻撃を食らってしまった。停止準備中。再び囚人化します。これで最後まで逃げると思います。貴様が必要があってもどんと来い。通常攻撃を重ねて最後はジャッジメントで終わりです。途中地上が復活してしまいましたが振り切れました。ようやく終わりました。プレイはもう少し丁寧にな。はい、ここまでご視聴ありがとうございました。高評価ぜひお願いします。チャンネル登録してくれたら嬉しいです。では次の動画で。おい、ユリゼンはどこに消えたの？おい、まだ足手まといってか。行かせてやれ。俺には見届ける義務がある。まだ先は長そうだ。